知らせが。体調が悪いんじゃってもうさ。全然良くならん。いらないよ。知らせがあったとは思うが。4月1日、昨日犬丸から伝令があった通り、本当まあもう死ぬ前なんじゃ、咳止まらんし、ボイメンドのとな久方ぶりにまた戦をしてないことで、わしのご指名で戦が入ったということで、10月8日、名古屋能楽堂でこの新しい世代と呼ばれる人間で新しいものを作ってまいろうというのが考えているらしい。それでボイメンの者たちと平成生まれの落語の者を呼んで、そして名古屋おもてなし部長だから私、前田慶治、この夫人でお届けする無用仕事をやってもらう。これはなあ、わしも嬉しかったんじゃで、ぜひとも刑事様でお願いします。ちゅうか、その戦に呼びたいって呼んでくれてる。だから、もしかしたらこれからまたやってるかもしれない。今回だけに限らずっていうか。まあ、他にも発表はしてないけど、発表はしてないけど、まだ他にもあるでな、わし短期の戦が。最近非常に多くなってきて嬉しい限りじゃ。おまことにな、皆がこのようにな、いつも応援してくれて、こういうことが私も広げてまいれるということでな、誠に感謝しよう。わしはどんどん城からいなくなるぞ。城代は今年までじゃ。いや、飛び立つわしだってな、城持ちになりたいで、城持ちという名のレギュラー戦持ちたいで、頑張るでな、そこは。で、まあ、多分町番の方もな、あの放送がもう少しかなあるとは思うので、ぜひともな、特にこの名古屋県のものは見れるものはな、オリアも主演でスターキャットのな、見れるものはまたインターネットなるものをな、見てくれてしてほしいなというところで、まあいろんな戦が最近は増えてきたということでな、まあ我々タイとしてはもののふく語りと絆夏の陣が始まってまいるで、もう今月と来月ということでな、早いもので下半期入ってしまったで、こんなに暑いしな、こんなに暑かったかなと思うところなんじゃけども、西の丸まあ演舞、もう今はな1日に1回だけというな、本来であれば1日2回やっとるところなんじゃけど、移動やりたいんじゃけどな、倒れるものが出てくるやもしれんでな、この暑さじゃと。マシか。しかもな、おじきがいないときにな、もうおじきの代わりのように汗をかく。もうでもみんなも買い取るじゃろな、驚くほどにこんなに暑くはなかったと思うんだけど、それ多分毎年思うんだろうな、来るたびにな。すみません今。いやー、とにかくな、いやー、また発表したら戦もあるで。わしの目標はもうそりゃな、毎週のように何かに出るっていうぐらいに行きたいもんな、頑張って。そして名古屋おもてなし武将隊の周知もな兼ねて、それをきっかけに名古屋人に来るものが増えてな、演舞を見てくれるものが増えれば、我らが掲げる1000人のな到達が近づくんではないかなと思う次第であるので、ぜひともみんなもな、見れるものは見てくれるな、雑誌もそうだし。皆様、察しがいいの。いや、もう足音で、足音ドシンドシン、そんな年食うと聞こえる音があるんです。ドシンドシンドシン、なんか若い者にはキーンと音が聞こえるらしいんですが、もう400超えるとなんか違う音聞こえるんです。ドシンドシン、すごい低音が年を取るごとに高い音が鳴らっていう、近くにはかもしれない、近くにはかもしれない、そばにおりもうす、分かる、汗だくで言われてもそこまで書いておりますよね。それこっち側判断するで、お主は汗かいてるぞ今。わしを見てみよ、この涼しそうな顔な。主人様、そりゃ涼しいでしょう。出ておりませんでした。
まあ確かに涼しい文明の利器を使ってください。かっこよく言いますけど、ひねさんも何もすごくないですか。ほんと、ただ涼んでおったということです。いや心配しとったぞ、清正さんも。じゃあ出てきてください、ね、大丈夫かなと、いつでも水持っていけるように。あ、待っとったわけですか。待っとった休憩所のように、そうやって水水って渡して、伝令が濃かったで、伝令濃かった、文明の力で。あ、なるほど、伝令送らずいかんかったですな。じゃあ次が伝令送るんで、時間になったら分かった、分かった。じゃあ伝令が来たら私出るんやつなった。出ますか。出る多分出ませんよね。わし出るって。出ますか。誠に出陣するぞ。予告以外の時間帯に。ああ、うん。ちょっと、なってるじゃないですか。確かに。いやでも、まあですか、秀吉様、昨日よりですか、今日よりですか、名古屋無体縮小隊の年間パスなんですか。ああ、確かになる。もう手に入れたもの。近い手だから、ちょっと離れろ。距離感があるんじゃ、いくら子飼いでも。すみません、すみません、話が解けて買ったもの、もう手に入れたもの、いっぱいおる。お、ありがとうございます。限定じゃからな。もう3秒で売れたらしい。だから、安すぎ。もうそれはもうないです。一日で在庫が切れるようなことはできるだけ。ああ、あと何枚ぐらいある。あと、まあでも、お前なんかもう、で、売り切れちゃったとか。まだ売り切れじゃない。まだ、まあ、土日チョコキップと一緒に買うといいぞ。あ、ひげ様がついてる。と家康様が。さっき聞いたんじゃけど、ああいうのってこう入れてシュッって出てくるじゃん、最後。からくりの中通る。そう、わしがシュッって出てくる。シュッって言えば、なんか面白いと言っとって。改札気になる。あ、わしも欲しゅうございます。確かに想像すると面白いな。ひげ様を入れたらシュッって出る。そう、わし似合うと思う、そのシュが。采配をこうやってふわってやっとるで、あシュッって出てる。おお、家康殿はな、行くぞって感じしますね。家康殿はちょっと渋めのあれでやっとる。こういう形でしたかな、シュッって感じではないな。家康って感じ。死亡ございますよ。想像ですね、それも。もはやなんかナルトええな。ちょっと今わしいいこと言ったかもしれない。家康殿が土日エコキープ通したら家康。それはもちろんなんか現世ではピッてするものがござるではないですか。ああ、だから今秀吉さんをこう通すやつですか。ピッともできるんで、そこでなんか声が出たら。なるほどね。家康家康。だからもう無駄にやりそうです。家康家康家康。確かに家康家康。3人ぐらいこう連続で来たらちょっと家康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 。ちょっとわしのボケとかぶらんで。そうですか。今サインもう絶妙でしたな。考えることが一緒だった。考えること一緒だったので、大体3回目に入れる。秀吉様の時はどのような音が。泣きまさか鳴き声。鳴き声ですか。うおうおう。秀吉様、これはパーでございます。パーの。パーでございます。パーでこうやる。4名のお客様、どうございます。ご案内申し上げます。ちょっとやってみてちょうだい。電気格内のご参加。さあ、秀吉様、お時間にございます。そうかそうか。秒さあ、では、皆の衆、ありがとうさんじゃ。いやー、暑くなってきたの。ただ、この暑さ、振り切れるとか、振り切ると面白い。暑いってなるよな。まあ、ぜひぜひ、明日これも持ってちょうよ。明日はな、信長様と、わしと、又座じゃな。おだけすごいおじめのこと強調してくれますね。またぞ。はい、おだけだで。今日は豊臣家。いや、もう豊臣家、私も豊臣家です。こう見えても私も呪落台も何回も行くでしょう。確かにな。多分普通の大名より多く行ってます。確かに。回数でいけばな、本当に迷惑じゃったな。呼んだの秀吉様、呼んだの秀吉様です。呼ぶだけ呼んだの。呼ぶだけ呼んだの。来るんじゃん、もう呼んだら。社交辞令で呼んどるだけ。社交辞令。おじきのおいなので。あ、そう。いや、でも誠に楽しいことをなしてくれてありがとう。まあ、ぜひ明日も参られよう。それではまた、おさらばじゃ。明日はわしは影からお守りいたす。なんか、おじきには何もないぞ。大丈夫じゃ、一人で生きていける、おじきは。
444歳です。